次は10条です。エレベーターはホーム中ほどにあります。お年寄り、体の不自由な方や赤ちゃんのおられる方に座席をお譲りください。The next stop is Juja, station number K13. お客様にお願いします。車内、駅構内で不審物を発見された場合は、変わらず、すぐに乗務員または駅係員にお知らせください。10条です。右側の扉が開きます。扉に手を触れないようご注意ください。